はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ゴンゲンです。それではドラゴンスレイヤー英雄伝説、実況の続きをやっていこうと思います。で、前回はですね、リーゼルから船に乗って、ラヌーラ王国に向かおうとしたんですけれども、その途中で、まあ、海賊に襲われてしまいまして、海賊のアジトにね、まあ、連れて行かれてしまったんですけれども、その海賊の親分とゲールがね、まあ、顔なじみだったということで、まあ、特に危害を加えられることもなく、そのまま船でね、スエルの村まで送ってもらいまして、でそこでね、このラヌーラ王国の、まあ、現状をいろいろ聞いて回ったんですけれども、まあ、国民にね、まあ、いろいろこう重い税金をかけていたり、まあ、あとはその国王自体がね、まあ、化け物に城が占領されてしまったんで、現在逃亡中であるという話を聞きまして、でこのアムダの村までね、やってきたんですけれども、まあ、このアムダの村にね、そのフラート国王がまあ滞在してまして、まあ、この下にいるね、人物なんですけれども、まあ、実はね、リュナンとそのフラート国王が、兄弟だったということが、まあ、判明したところで、前回はね終了したんですけれども、今回はね、そのフラート国王の命令で、ヨルドの港にいる化け物をね、まあ、退治してこいという話なので、ヨルドの港に、まあ、向かうんですけれども、その前に、実況外でレベル上げをしまして、セリオス、リュナン、ゲイルが、レベル25で、ソニアがレベル24まで、上がっております。じゃあヨルドの港なんですが、一回スエルの村まで戻るしかないので、まあ、ここはワープの羽をね、買ってあるので、これで帰っちゃいましょう。まあ、結構道中も長いんでね。村人の話は特に変わってないかな。俺は漁師だ。船はねえけど漁師だ。聞いてくれよ、俺の話。去年の税が払えなくてな、内政を司るジェルマン様に船を取り上げられちまったんだと。漁師が船を取り上げられちまったらどうやって生きていきゃいいんだ。うん、相当困ってますね。まったく、あの兄弟が国を治めるようになってからってもの、この国はひでえもんだぜ。なるほど、ということですね。それで、まあ、ヨルドの港なんですけれども、結構遠いんですよね。こっからぐるっと山道を通って、で、こっち側に抜けるのかな。うん、この半島の先頂ですね。じゃあ歩いていきますか。そして戦闘、毒ダイガエル、ゲイルは銀の杖ですね。オビス1、まあ、カエルにはね結構このオビス1が効くんで、まあ、割かしね楽なんですけれど、ソニアは今炎の杖か、まあ、ここは普通に攻撃していきましょう。まあ、結構この辺からね、呪文とかアイテムを使わないとなかなかね戦闘もきつくなっていくんですけれども、よし、この山道ですよね。結構険しいとこ通っていきますね。こっちか。で、まあ、東にも南にも行けるんですけれども、まあ、とりあえずね、ヨルドを目指しましょうか。ヨルド到着。お、緊急事態のテーマ。あ、あなたはエリオン様。エリオン様も早く船にお乗りください。これから船で避難するのです。あの化け物どもはなぜか町の外れの聖域に集まってくるのです。なるほど、あの聖域はわしらが近づくと黒焦げになってしまうのですが、化け物どもは平気で
何かをしに来ているのです。ほう。わしは皆を逃がしてからバーバルの家にこのことを相談しに行こうと思います。うん。さあ、エリオン様、あなたも早くお乗りになってください。まあ、この国では、まあ、リュナンは、まあ、本名のエリオンって、まあ、呼ばれてるみたいですね。それは危険です。あなたもこの船で逃げてください。バーバルの家には私たちが行って相談してみます。ありがとうございます。エリオン様にお任せすればもう安心です。バーバラだったらきっと何か知っているはずです。伊達に長生きはしてないでしょう。エリオン様、どうかお願いします。うん、引き受けました。ユラン、バーバラってどういう人なの？これは申し訳ない。ラヌーラ王国では年に一度、竜の祭りという祭りが行われます。なるほど、竜の祭り。その年の収穫をフレイヤ様に感謝し、来年の豊作を祈る祭りです。その祭りの司祭を務めるのがバーバラです。なるほど。バーバラには不思議な力があります。竜の祭りの時にセリスの城のそばにある竜の卵に入り、お告げをいただいてくるのです。なるほど。バーバラの住むイオリはこの国の中央にあるセレの湖の東にあります。まあ、そもそもセレの湖っていうのがどこだかはよくわかんないですけどね。早速参りましょう。じゃあ早速参りましょうか。バーバラだったらきっと何か知っているはずですと。あ、また話が始まっちゃいましたね。まあリーダーがリュナになっちゃってるので、まあセリオスに変えましょうか。モンスターいっぱいいますね。町の人たちは全員避難してるのかな？危ない。で、ちなみにその聖域っていうところもまあ行けるんですけれど、行って大丈夫かな？まあ、ここなんですけどね。まあ、現状ではちょっと敵と戦うのは危険かな。まあ、この聖域にまあモンスターがね、何かの目的を持って、まあ、集まっているっていうことなんですけれど、雷食いか。逃げましょう。ん？追いつかれてるな。これはもう戦うしかないかな。銀の杖効くかな？効きませんね。153のダメージか。まあ、なんとか物理で押していくしかないかな。じゃあ鋼に持ち替えて、いけ、103のダメージ。ちなみに炎の杖とかは効くのかな。91、まあ普通に殴った方が早いかな。よし、まあ、経験値もそんなに高くはないみたいですね。ではバーバラの家ですね、行ってみましょう。あ、ぶつかっちゃいましたね。敵の動きが早い。お、会心。お、いいですね。ふう。じゃあモンスターの通り道を避けて街を出ましょう。街を出た途端に戦闘。お、雷食い。そっか、雷食いは外にも出るのか。まあ実況外でレベル上げをしてた時はこの辺まではね、ちょっと遠征はしなかったんですけれども、まあこの辺の敵も倒していけるっぽいですね。雷食いは2回攻撃するのかな。ソニアは、あ、そっか、炎の杖のままか。うん、まあ、OK でしょう。お、レスの葉。おお。雷食い。倒せるかな？ 100 のダメージか。
なんかいい呪文ないですかね。フラム3。104。まあ殴った方が早いですね。うわ、178。これは痛いな。殴ると64か、いまいちですね。銀の杖を効くかどうか。お、効きましたね。よしよし、頑張れ。あ、効かないですね。ん、外した。これはフラム3を打った方がいいかな。214。痛いな。よし、お、経験値600。これは美味しいな。さっき手に入れたレスの刃を、ゲルに使いましょう。いや、ここは危険ですね。それでバーバルの家なんですけれども、今来た道を引き返して、ここですね。よし、じゃあまた歩いて帰りましょう。ここを下っていって、でこの森の中かな。こんにちは、バーバラ、お久しぶりです。あ、またリュランが戦闘になっちゃいましたね。おやおや、あんたはエリオン様、こんなところに何の用じゃ。ヨルドにいる化け物なんですけど。あなたでしたら、奴らがあの聖域に集まるわけをご存知と思いまして、やってまいりました。化け物が聖域に集まっておるじゃと。なんと恐ろしきことじゃ。あれはフレイヤ様の力の源じゃ。世界は女神フレイヤ様がお作りになられ、人々に恵みをお与えくださる。うん。その女神フレイヤ様の下僕ヨシュア様は、この世界の天空の彼方から宇宙の力をフレイヤ様のもとへ送り届けておるのじゃ。なるほど。そのヨシュア様が送られる宇宙の力を受け止めているのがあの聖域じゃ。結構重要な場所ですね。化け物どもはその力を手に入れるために集まっておるのじゃろう。あの力を化け物どもに与えてしまっては世界は破滅じゃ。こんな時に竜の卵に入れれば、危険をヨシュア様にお伝えして聖域に宇宙の力を送るのをやめてもらえるのじゃが。入れれば毎年竜の祭りの時にお告げをもらいに入っているじゃないですか。まあそういえばさっきそんなことを言ってましたよね。そうじゃ、わしは毎年竜の祭りの時に竜の卵に入っておる。しかし今は入れんのじゃ。一体どうしたというんです。うむむ、このことは誰にも話してはならんぞ。我が家に代々伝わる秘密じゃ。あの竜の卵に入るためには竜の涙という宝石が必要なのじゃ。そうですか。しかし去年の税を払うことができずに困っておったら、あの罰当たり者のリストンめ、税の代わりだと言って竜の涙を持っていきおったのじゃ。まあ、ここにも、まあ、税金で困ってる人がいるんですね。竜の涙さえ戻ってくれば竜の卵に入ることができるのじゃが。わかりました。では私がリストン伯爵と話してみましょう。ところでリストン伯爵は今どこにいるのですか。リストンはいつもはセリス城におるのじゃが、セリスが化け物に占領されておるとすると、自分の荘園にあるナッシュの町に戻っておるじゃろう。なるほど、リストンはナッシュにいるということですね。じゃあちょっと回復してもらって、一刻も早く竜の涙を取り戻してきてくだされ。了解です。まあ税金の肩に持ってかれちゃったみたいですからね。本当に困った兄弟ですね。まあリュランの実の兄弟でもあるんですけどね。じゃあナッシュの町まで行ってみますか。
ワーラット。銀の杖はどうでしょう。お、効きますね。ん、結構ダメージがでかいな。リュナンは普通に戦うと思ったら外した。一応炎の杖打ってみますか。180、あ、結構効きますね。ん、今度は不発。結構ダメージがでかいぞ。じゃあリュナンはフラム3でも唱えましょう。まあこのくらいのヒットポイントならば鋼の剣で、あ、無理だ外した。よし、ふう、ちょっとソニアが食らってるな。危ないんでね、まあなるべく早めに回復はしておきましょう。ナッシュの町なんですが、ん？ポジー？あ、普通に殴っちゃった。いや、ダメージがでかいですね。フラム3。188。うん、結構効きますね。ん？角を向けて突進してきたとか言ってましたね。ちなみに銀の杖はどうでしょう？ちょっと不発かな。ゲイル、あんまり銀の杖は効かないのかな。ソニアはまあ炎の杖でいいとして、まあ殴ってみますか。これでいけるかな。よし、急になんか敵が増えましたね。まずはタルコスを先に倒したいんですが、銀の杖効くかな。あ、効かないですね。セリオスは殴る。カニか。炎の杖確か効きますので打っちゃいましょう。こっちかな。お、効きましたね。今インパスかかってるんで攻撃食らいたくないんですが、よし、ふう、お、またレスの葉。いや、なんか急に敵が増えましたね。サクトに誰だ。あ、ゲイルならばまあいいか。カニ、よし。セリオスはタルコスを攻撃。まあ炎の杖でいけるでしょう。今度は不発ですね。ちなみにフラム3は104。まあどっこいどっこいかな。普通に殴った方が早いですね。このくらいならばゲールでもいけるでしょう。あ、無理だったよし、ちょっとソニアが危ないですね。全然歩けませんね困ったな。トータスナイトは異常に硬いので、うん、銀の杖効くのかな。あ、打ってみますか。ちょっと効きづらいんですよね。ではゲイル、まあ銀の杖かな。効かないですね。
デュランはまあフラム3を打ちましょう。フラム3ゲルお願いします。ん、効かないですね。じゃあしょうがない、殴っていきましょう。ん、倒せない。よし、残り1体。まあ普通に戦っていきますか。あんまり削れないですけどね。これでいけるかな。ちょっと無理か。よし、あ、よしじゃない2ポイント残っちゃいましたね。普通にフラム打てばよかったですね。まあしょうがない。ナッシュの町はもうちょいなんですけどね。カエルには銀の杖が効きやすいので、よし、鎧雲強そうですね。まあリュランは普通に戦うかな。じゃあソニアは炎の杖、ん、効かない。なるほど、オビスも効かない。サクタス3日、うわ、49も持ってかれましたね。ふう、ナッシュの町ここかな。で、一歩手前で戦闘ですね。フラムさん、ん、効かない。効きませんでしたね。雲には効かないのかな。ちょっと呪文が効きづらいっぽいので物理で押していきますか。鋼で、攻撃、鋼、まあ今見えてるナッシュの町でまあ武器とかもね、まあ買えるんですけど、俺たちはあの化け物どもがこの町に入らないように門番をしているんだ。ああそうですか、お疲れ様です。一番嫌な仕事だよ。こんなことなら兵士にならなければよかったな。なるほど、愚痴ってますね。お前たちあの化け物の手下ではないだろうな、まあ、完全に人間ですけどね。いらっしゃいませ。ここは道具の店ですが、今は商品がないんです。税が高くて高くて。あ、お店の商品も税金として持ってかれちゃってるのかな。この町でベッドがあるのはわしの家だけじゃ。多分来年の今頃はこのベッドもなくなっていることじゃろう。わしは腰が悪いのじゃが。あ、なるほど、来年の税金が払えなかったらこのベッドも取り上げられちゃうのかな。まったくひどい兄弟ですね。教会はまあ通常営業でしょう。困ったことがあったら何なりと私に話しなさいと。まあ税金払えなくて困ってる人いっぱいいるんでね、助けてあげたいですけどね。いらっしゃいませ。ここは武器と防具の店ですが、うちの商品はリストン様が兵士のためだと言って全部持って行ってしまいました。なるほど、悪いやつですね。で、町の人も全然いませんね。あ、ここにいましたね。この人は？あんたたちこの国の人じゃないね。大きな声じゃ言えないけど、この国は税がすごく重いんだ。この家の中を見渡してくれよ。何もないだろう。家にあったものはリストン様が全部持って行ってしまったんだ。なるほど。あ、ここにも女性住んでますね。私の妹はヨルドの港の漁師と結婚したの。あ、そうですか。でも私は漁師のお嫁さんなんかにはなりたくないわ。
だって私魚が嫌いなんだもの。あ、じゃあ無理ですね。ここの兵士は、俺は本当は漁師なんだ。ミストン様が無理やり門番にしたんだ。なるほど。ここはリストン伯爵様の親方への入り口だ。ずいぶん狭い入り口ですね。なんだお前たちは。そうか、税が払えなくて兵士になりに来たのだな。いや、違います。まあ、税金を素直に納めるか、まあ、リストンの私兵として働くかみたいな、そんな選択肢があるみたいですね。この町の南には竜の祭りの司祭であるバーバラ・バーさんの家があるんだ。うん、さっき行ってきましたね。バーバラ・バーさんが言うには、竜の卵に近づくと竜の怒りに触れてしまうらしい。でもバーバラ・バーさんだけは大丈夫なんだ。バーバラ・バーさんってなんか言いづらいですね。この国では年に一度竜の祭りというお祭りがあるんだ。その時にバーバラ・バーさんという司祭様が竜の卵に入っていって竜のお告げを聞いてくるんだ。うん、それもさっき聞きましたね。町の右側は、あんたたち竜の卵をしてるか。あれに近づくと竜の怒りに触れてしまうからやめておいた方がいいぞ。はい、そうか、誰かが竜を怒らせたから化け物がたくさんいるんだ。見回りが終わったらバーバラ・バーさんのところに行って相談してみよう。うん、そうしてください。まあ、多分解決はしないと思いますけどね。なんだお前たちの人か。じゃあリストに会いに行きましょうか。まあ多分嫌なやつだと思いますけどね。何？バーバラ・バーさんの使い？そうか、リストン様はこの中にいらっしゃる。いちいち言わなくても知ってるよ。バーバラ・バーさんの使いだろ？そうです。先読みされてますね。あんたたち竜の卵に近づくと竜の怒りに触れるということは知ってるか？はい。ヨルドの港の聖域に近づいても竜の怒りに触れるんだ。町の人の話だと稲妻が走って黒焦げになってしまうんだと。うん、まあよっぽど大事な場所っぽいですけどね。じゃあ中入りましょう。この人が呪文を教えてくれる人かな。わしはリストン様に呼ばれて来ておるのじゃ。あなた方にも呪文を授けよう。イグナ3とかヒュール3が、使えるようになりますけど、まあ、この辺はちょっと実況外でね、やっておこうと思います。あ、この右側にいる人って喋りましたっけ。この間バーバラ・バーさんの家からいろいろなものを取り上げたんだ。罰が当たらなければいいけど。なるほど、竜の涙も持ってかれちゃったっぽいですからね。税の代わりに取られたものを返してほしいのか。はい、返してください。と言ってもこんな兵士では無理か。ジェルマン様とお話をするときは決して顔を上げてはならんぞ。必ずうつむいて話すのだ。うん、随分偉そうですね。あちらにいらっしゃるのがジェルマン様だ。決して礼を失してはならんぞ。はい、まあリュランの兄弟ですけどね。お前たち、いくら税を負けてくれと言っても無駄じゃぞ。ん？あ、あなた様は、もしやエリオン様ではありませんか。そうだ、リストン、何をうろたえている。やましいことでもあるのか。エリオン様は、私に、いや、やましいことなど、完全に、やました全開ですね。ジェルマン兄さん、お前はエリオンではないか。いつラヌーラに戻ったのだ。ついこの間のことです。兄上、そんなことよりもあなたは何をなさったのですか。税を目して払いきれないものからは物品を取り上げているそうですね。うん、バーバラ・バーさんの竜の涙も取り上げられてますからね。な、何のことだ。俺は知らんぞ。そうだ、リストンが勝手にやったのだろう。私はジェル、ウォッホン、リストン。まあ、完全にグルですね。
言い訳などみっともないぞ。リストン、人々から取り上げたものを返してこい。今すぐだ、早くしろ。お前たちも一緒に来い。はい、リストンの私兵ですよね。まったく、あいつにも困ったものだ。兄上、ごまかさないでください。税をそれほどまで重くしたのに、国は何も変わっていないようですが、何に使われたのですか。すべては兄上の欲の深さが原因だということぐらいは私でもわかります。兄上とリストン伯爵の財産にしたのでしょう。この館は以前と比べてかなり立派になったようですし、ここでもリュランのお説教が始まってしまいました。なるほど、まあ、正論をね、とつとつと語ってるんでしょうね。兄上、反省してもらえましたか。ふむ、俺とリストンの財産を国のものとして人々に詫びよう。しかし問題がもう一つ残っている。何でしょう。あの化け物どもはどうすればいなくなるのだろう。このままではラヌーラ王国は滅びてしまう。どうすればいいんでしょうかね。この辺にいた兵士たちはリストンと一緒にみんなのところに取り上げたものを返しに行ったのかな。誰もいなくなってますよね。リュランのままですね。私の妹は、このセリフは一緒ですね。なんだかわからないんだけど、リストン様の兵士が来たんだ。兵士たちが言うには、これからは税を軽くしてくれるんだって。どうしたんだろうな。まあ、軽く反省してるふりをしているのかな。まあ、これで多分お店とかもやってるようになったと思いますが、うちの銀製品は評判いいですよ。特におすすめは銀の杖ですね、と。まあ、この辺の、まあ、装備関係も実況会でね、やっておこうと思います。まあでもここでは、まあ鎧ぐらいしか買うもんはないかな。まあ、もうちょい行けばね、もっといい武器とかも、まあ、手に入るようになるんで、道具屋さんはまあしょぼいですね。リストン伯爵様は兵士たちを連れて今まで取り立てた税や品物を返しに行かれました。これでバーバラのところにも行ったのかな。リストン伯爵がみんなに税を返すんだって言って出て行ったんだ。しかしあの欲張りがなんで急に返す気になったんだろう。まあ、リュランが来たからですけどね。おじいちゃん。あなた方のおかげで腰を治す道具を返してもらいましての。このように歩き回ることができるようになりました。どうぞゆっくりとお休みください。この家にベッドがあるのもあなた方のおかげですから。これでようやく宿が使えるようになりましたね。ということで、まあ、次はバーバラばあさんのところに行くんですけれども、まあ、とりあえずね、切りもいいので、今回は、ここで、セーブをして終了したいと思います。はい、ということでね、今回ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。次回もね、頑張ってやっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは権現でした。